あ、そうだ。えのきだけ。写真撮りましょえのきだけです。う。えのき本当に。えのきだって。伊沢さんもうバッチリよね。あ、だからハサミを持ってきてって言ったの。俺も達夫さんもどうせあるわ。もっとね。よかったね。これはこれは若いの。いや、ちょうどいいね。ちょうどいい。ベース。これが若いんだ、これは。そうだね。この辺とかね。おお、中にも。これ出てきたらさ。先週はね、ほんとこんなのばっかりだあ、そうだった。どうですか、調子は。今日調子いいよ。うわ、熊の糞です。危ない。危ないね。こうわ、1個、2箇所。わ、これは、踏まないで。これ時間経ってんだな。あ、同じとこに何回もする。何食べてんの。木の実だ、これ。木の実だね。うわー、怖いです。あ、ここにもあった。先発隊行っちゃった。あ、よかった。やばいよ。行って行って。走って。あ。いるのここに。あ、いると思うんだけど。当たりでないか。出た。いないか。ブドウ虫でしょ。ブドウ虫。そう。あ、来た来た来た、開けて。おおお。お。おお。ああ、すごい。これ、ニジマス。あ。なんかいそうだね。おお。ああ。おお、すごいね、いるね。やったー。ニジマスです。ニジマス。小さいニジマス。おお、綺麗綺麗。あ、どうかどうか。触ったらダメでしょ。いいや、大丈夫。
うわはい。ーおおまたうぐいだな。おこいイワナがあ雨ます。雨まおおおお本当だすごいこれなんだ。うぐい。おーいやーかわいい。おーかわいいですうわわいいうわこれでかいわ食材でしょ。うわー綺麗だこれなん3畳は超えてるわいや、30センチくらいかな。あいけないよ。はいおおでかいでかい走ってる走ってるおおうわーなんで流れないんだ引っ張ったらダメよ。おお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 。でかいでかいでかい。うわーでかいなおお持ってるよ俺はおお。やった。やったーいやいやいやグッサイズ。グッサイズ。グッサイズ。いやーでかいでかい。おお、逃げます。すごいいい匂い。味噌がありがとうエスプレッソマシーンってあるじゃん。はい。あれ持ってきてやった。え